ついて、今月15日から19日にチェックインする分の予約をキャンセルしたと発表。観光庁の方針に沿った措置で苦渋の判断だとしています。Airbnb は今年3月の段階で6万件以上の民泊の物件を掲載していましたが、観光庁によりますと、全国で届け出をした物件は昨日の時点で2000件程度にとどまっています。